はい、どうもこんにちは。はい、ということで、今日も始まりました。まあもう結構回数重ねてきたんですけどね。何回ご紹介？自己紹介ですね。また忘れるとこや。えらいこっちゃ。はい。はい、マテリアルの高見です。はい、カムエンターテイメントの日村です。よろしくお願いします。いつも忘れんねん、自己紹介。はい。で、今回は、ちょっとちらっとこの間、お話した、よしおの、なんか、きっかけみたいな感じの話をさせてもらおう、まあ、どういうふうに、はい、まあ、もちろんその構想はあったかもしれないですけど、なんかそこに行き着く、まあ、きっかけとか。いや、構想全然なかったんですよ。なかったんやったら、そこに行ったきっかけとか。いやだから本当に、聞ければいいかな。いや本当にこれが、2018年の12月の、クリスマス近い時に、まあ、とある、中崎町にあるバーでとある先輩監督と一緒に飲んでまして、19年の4月29日にドラゴン映画祭っていうのがあるん、うん、あったんですよね。で、アシャラ橋でしたっけ。アシャラ橋 の、 あのもう残念ながらね、あの場所はねもう閉めちゃったんですよ。閉めたんですか。そうそう、ソルトバレーっていう場所。あ、そうなんや。あの残念ながらあのもう閉じられちゃったんですけど、そこで第4回のドラゴン映画祭をやるというのは、まあ、僕も前から聞いてて、でその作品出してくださいって話があったんですよね。で、僕はその時点で映画2本撮ってましたから、でその辺を出そうかなぐらいに考えてたんですよね。どっちにしようかなぐらいに考えてたんですよね。でそう思ってバーに行ったら、その先輩監督が、いや俺あの新作やろう、出そうと思うねって言われて、え、新作ですかって、今から作るのって聞いたら、そうやって、ああそうですか、すごいなって、で頑張ってくださいね、あの僕もなんか手伝えることだったら現場とか手伝いますよって言ったら、いやいや何言ってんねん、君も新作作るやろっていうわけわからんこと言われて、いや何言うてはるんですかって、あの今日12月の20日ぐらいで、4月の29日で4ヶ月しかないやん、で4ヶ月しかなくて、今あんた俺に振ったよねって、で今からネタも俺食ってないやん、そんなんなんとかなるが、いやなんとかなるとかいう問題ちゃうっちゅうねんって、え、だってそのお金ないし人も集まってないしどうすんのって言ったら、そんなもんなんとかなる、いやなんとかなるってって、っていう話になって、でいやよう考えてみと、そのドラゴン映画祭にはその東京からね、何人ぐらいですか、20人ぐらいですかね、監督さんが作品を提出してきあって、うん、あの映画祭で面白いのが、監督が再生ボタンを押すっていうのが唯一の出品できる基準なんですよ。あの作品の内容とか全然関係なくて、監督が押さなかった、あの、まあ、監督もしくは関係者、あ、だから映画祭のスタッフがボタンを押すんじゃないんです、うん、その再生機があって再生ボタンを押すのは必ず監督という関係者監督または監督っていう決まってて、うん、だから東京から絶対その人たちは来るというようなんですね。ああ、そうだそう、来れなかったらそうで来てくれんにやから、まあ大阪というか関西の映画人としてね、その監督の心意気を見せたらなかんのちゃうかって言われる、そら心意気は見せなきませんよねっていう話になって、って、ではどうやってか、どうやって撮ったらいいのやろ、でも何撮ったらいいの、いやあなたもうそのネタも決めてもうこういう風に作るって構想今言うてはるからええけど、俺今からやねんけどっていう話をしたら、いやいやそれはもう日浦明宏ここにやりっていうのを撮ったらええねん、お前が好きや思うやつを撮ったらええねんって言われて、俺の好きなやつかアクションかなとかって、そっからアクションで、でただアクションって言ってもおっさんとおっさんが戦ってても思んないしな、どんだら子供が大人を倒すっていう話は面白いかなとかいうところから、あの吉尾の、あの少年吉尾が大人と対決するみたいな、うん、でただその少年吉尾が大人と対決するって、そのなんでこの少年が強いのって理由がいるよね、どうしたらいいか、あ、中には武術の達人が入ってることにしようって、うん、あ、じゃあこの少年の中に入ってる武術の達人がいて、この達人の力でこの少年があの大人と戦ってるっていう構図にすんやったら、じゃあこの入り込む話がいるような、どういうのを持ってこようかなとかっていうのを考えてるうちに出来上がったのがあの作品なんです、ね、うん、まあ、最終的にあの全然少年が主人公ではなくなっちゃったんですけど、そうなんですよ、うん、きっかけはだから本当にあの飲み屋の無茶ぶり、うん、そのアクションが、まあ、1作目はもうあれですね、うん、ホームドラマ、はいはい、そうですね、はい、2作目はまあ、ちょっと医療関係のドラマ、人間ドラマ、はい、
で3作目アクションで。そうですね、はい、また次はアクションとかそういうのは決めてない。全然決めてないんですけど、ただあの、まあ、撮りたいと思ってる作品の構想はいくつかあるのはありますけどね、うん、ちょっと実は元にした分装備にいいことになるっていうのと、まあ、もう一回ちょっと一回柄にはないけど恋愛もの撮ってみたいなっていうのをちょっと考えていて、結構あの好きな自分の好きな作品ってねいろいろあるんですけど、あんまり僕ジャンルこだわってるタイプじゃないんで、うん、エンターテインメントが好きなだけなので、いろんなジャンルにチャレンジしたいなというふうに思ってますけどね。短編は撮らないんですか？30分。ああ、いやいや全然全然、あの短編、あの1個はね短編ちょっと撮りたいなと思ってるやつはあるのはあるんですけどね、うん、あんまり長いとあれなんで短編はやりたいなっていうのはありますけどね、うん、今は、まあね、映画祭とかで、まあ、もちろん短編が、まあ、見やすいっちゃ見やすい、まあ、40分前後ぐらいのやつ、うんうん、やっぱりめっちゃ面白い作品いっぱいあります、うんうんうんね、その辺 の、 あの映画祭で出しやすいというか賞に。そうですね、自主制作の映画祭は、ね、基本的に30分未満というか以下ぐらいなやつが多いですからね、うん、まあ、長いもありますよね、長いもありますけど、うん、やっぱり、まあ、映画さんによって違いますけど、その、短編部門とか長編部門があるところもありますし、はいはいはい、何もないところもありますし、うん、気軽な時間で見れる、まあ確かに確かに確かに、その中にグッと集結なんかね要素がグッと入ってる、うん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 、だからそういうのがさっと見れて、うん、感動があったりお笑いがあったりとか、うんうん、そういうのがなんか何本かあれば面白いかな。確かにね、うん、はい、まあ、ね、気軽には作れないかもしれないそうなんですよね、まあ、長編撮るよりはまだね、本当に何やろ映画作りやり始めてすごい思ったのは、なんだかんだ言いながらお金かかるんですよね、うんうん、あのもちろんそう工夫してね、できるだけ落としてここカットしてカットしてみたいな感じでやるのは当然やってるんですけど、やっぱちゃんとしたものを作ろうと思うとまあまあお金かかるっていうのが、まあ、この世界だったりもするので、まあ、それをどうにかうまいことテクノロジーを使いながら、お金は何度あってもね本当にもう あればあるほどいいんですけど、なるべくお金をかけずに作品を作っていくっていう、あの、まあ、うちのチームでもねちょっと言ってるんですけど、うん、あの、まあ、僕基本的に、うん、例えば10分、まあ、5分でもいいですよ、うん、ほんまに5分みたいに短編でも iPhone だけで撮ったとか、うんうんうん、そういうとこからスタートしていった方が僕もいいと思うんですよ、はいはい、変にお金かける、うんうん、でそれでいい作品をどんどん作っていって、うん、で認められたら絶対お金は集まってくるんです、うん、そういうところを目指していってどんどん作るっていうところで、どうしてもお金がねかかると躊躇するじゃないですかなかなか作れない、まあ、あのどうしてもね最初の壁になっちゃいますよね、うん、それがね最低ラインのクオリティさえクリアしてれば全然いいのかなと、うん、まあ、だからあの前回の、ね、脚本の話の時にもちらっと言ったんですけど、やっぱりいい脚本だったら、うん、いい作品にはしやすいし、やっぱちゃんと練って作ったものだったら、まあ、いいものにはなるんだろうなと思うんですけどね、はい、なんかそんなのをねなんか作っていってみてほしいなっていうの、ああなるほど、うんうん、まあそうですね、まあ、僕もだから別にあの映画館で必ずかけなきゃいけないと思ってるわけでもなくて、うん、気軽に楽しめる映画っていうのも、やりたいなと思ってはいるんですけど、まあ、たまたま一作目がたまたま映画館でかけることを前提にしてしまったので、51分になってしまったっていうのと、うん、3作目がどうしても中編っていうふうに、ん、中編って何分ですかって聞いたら60分ぐらいとか思って60分超えたことなかったんでね今まで作ったやつで、で気がついたら73、4分ぐらいになってたんで、うん、まあね、映画祭とかのね賞を願っていくのもありだと思いますし、うん、何かしらなんかね、取っていけば名前も売れていくからね。僕ね、でもね、これ多分爆弾発言なんですけど言っていいですか？もうそれはもういや、もう映画祭関係者の前で言うの申し訳ないですけど、映画祭嫌いなんですよ、うん、映画祭あんまり好きじゃないんですよ。確固たる基準がちゃんとあって納得できる基準ならまあいいんですけど、コンクールってやつは選んでるやつの基準がよくわかんないというか、なぜこのこれが選ばれててこれが選ばれてないのみたいなのが、まあ、それは結構あったりもあれなんでね。ええ、まあまあ、もちろんね、そのだってその年によって違いますね。もちろん違うんですけど、うん、でもなんかその納得感がちゃんとできる映画祭で少ないなってすごい思ってて、あと今の映画界の構造っていうのがどうしてもその映画祭で賞をもらってから映画館で上映するみたいな、必ず映画祭っていうワンクッションが置かれてるっていう状況が僕すごくなんか疑問に思ってて、
いいものだったらどんどん出していってみんなが見ていけばいいのに、何か前提としてラベリングがされてないとみんな出さないっていう状況が僕なんかすごく嫌だなと思ってて、ラベリングをしてる安心して見れるものだけを見るっていうのをやめられへんかなっていう、まあ、まあそれはもう映画祭もどんどん増えていってますね。だからやんにやったら本当に納得できる、そのあこれやるなって映画祭やりましょう。やりたいんですよ。やりたいんですよ。いや本当に本当にあのやりたいなと思ってた時は、そう。本当にみんながハッピーでいられる映画祭をやりたいなって。まあ、やっぱりね、どうしても全部が選べれないんで。もちろんです。もちろんです。それはダメ。それはだって、うん、もう賞にならない。やっぱ賞を取るっていうのはそれなりのものを作ってはるんで、まあ、その辺は認めていいかなと。全然認めてないということではなくてね。ただそのやり方がなんかそんなにこう、あでもこれかっていうようなもんが出てきてたりとかすることもたくさんあったりとかするので、あの偏りますよね多分ね、その年の取り方とか、うん、はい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 、例えばあの女子高生が流行ってるとか、あ多分いろいろそういうなんか流行りはあるので、はいはい、でもそういうところがそういうふうに合ってるところがその年は優勝するとか、要は時事ネタじゃないですけど、トレンド的なネタをこう真正面から取り扱ってたら、作りは多少おろそかでもチャレンジに対してみたいな評価が入るとか、うん、まあそれはそれでいいんですけど、それやったら賞の意味合いをちょっと違うやつにずらしてあげるとかしたらいいのにとか思うんですけど、ね、まあ、特色がやっぱりそれぞれあるんで、残ってはる映画祭っていうのは絶対特色がちゃんと残ってくる。田辺にしてもやっぱり何回目でしたっけ、結構もう15回目ぐらい、はいはいはい、はい、だからアクアもちゃんと審査員つけてやってるし、うん、例えば田辺で優勝した作品が違うとこでは全然引っかかれへんとかそんなもんもちろんありますし、はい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 、やっぱ基準が違うんで、はい、うん、やっぱなんかそれぞれの特色をこう見ていくと逆に違う面白さは出てくるかもしれないですね。なるほど、映画祭、この映画祭はこういう趣旨でやってるから、まあ、確かにうんっていうのはありますよ、それは絶対ありますよでもやっぱり、あでもこれ今はいいっていう人がおるんや、いやいや、まあまあまあ別に全部が全部僕はあかんとも思ってへんし、全部が全部っていう話では決してないんですよ。ただなんかその権威づけられないと前へ出れないっていうシステムを変えたいなと思ってるだけなんで、まあちょっとそこに対して の, あのアンチテーゼとして僕は自主配給で今頑張ってるところは確かにある。まあどこまで何ができるかわからないですけど、なんかちょっとやらかしてやりたいなとは思ってますけどね。はい、ではそろそろ時間が来ましたようなので、あまり待たせてあげるとかわいそうなので、高橋さんを呼んであげたいと思います。はい、じゃあ高橋さんよろしくお願いします。はい、こんにちは、シネマコミュニティの高橋ひろきです。こんにちは、どうもよろしくお願いします。さあ今日は、ね、今日はあの前回も家をご紹介したんですけど、はいはいはい、家でしたね、はい、あのネタがなくて家つながり、家つながり、ネタがなくて家つながりない、はい、まあ前回はちょっと怖い家やったんで、はいはいはい、怖かったですね。笑える家というか、はい、そういう感じでご紹介したんですけど、うん、マネーピットですね。マネーピット、はい、新婚夫婦が、ね、家をただ当然で手に入れてするわけですけども、はい、はい、前回のは怖いことが起こったんです。これはある意味怖いんですけども、はい、まあ、ガタが来てる家なんで、はい、部分が壊れていくという、はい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 で、ただほど怖いものはないということですね。なるほど、なるほど。ちょっと落語チックな感じですね。ごめんね。ごめんね。だんだんお金がかかっていって、うん、新築の家を買った方が良かったんじゃないかなるほど、なるほど。これのスティーブ・スピルバーグが関係してますんで、へぇ、非常にあのスピード感がある映画です。何年ぐらいの作品ですか、それ。1986年。おぉ、まあまあ古いですね。まあまあ古いです。うん、これファン多いですよね、この映画ね。トムハンクス出てますからね。はいはいはい。あ、トムハンクスがビッグ。そうか、うん。なるほど。まだ若いですよね。そう。だからあの一時の第一次ブームですね。トムハンクスね。はいはいはい。ビッグとかがあって、マネーピットがあって、はい、この時はどっちかというとコメディアみたいな感じのね。はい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 。俳優さんでしたよね。この後演技派になって、うん、またどこかにイメージされると思いますね。なるほど。見ていただくと。うん、もうこれ見たらね、家も使ってなくなります前回のもそうですけど、これどことに自分が家持ってないおすすめできないなるほど。今ね、あの皆さんその
自宅でちょっと自粛してて、はい、家から出たいなという気持ちが高かったと思うんですけども、ある意味、家から出たくなる。と。リタリーです。出た。出た。有名どころ。作家さんがね、あのファンの女の人の家に監禁されてしまう作品です。はい、好きすぎて。はい、で、脱走ができなくなって、はい、自分に一番の読者になりたいっていうね、女の人の、うんうんうん、作家さんの家で起こる、これもスリラーですね、ミステリースリラーですね、うん、これも非常に好きですけどね、うん、これ、スティーブン・キングでしたっけね、スティーブン・キング、そうですね、スティーブン・キングですね、はい、原作、あの原作がね、はい、キャッシー・ベイツが、はい、ミザリオに来まして、はい、アカデミー賞を取りましたね、取りましたね、取りましたね、はい、このね、ラスやっぱりあの家から出ていくっていうのは主人公よかったですね。ね、まあ、足もあのなんか痛いとかして、はい、動けずに、うん、これはまあスティーブン・キングがよくあることで自分のことをちょっと書いてるような、はいはいはい、スティーブン・キングの作家なんで主人公が作家っていうところで、うん、ちょっとつながる感じですね、うん、まあ、本当に一世風靡したというかね、その時はすごかったですもんね、やっぱね、でこれ、まあ、これをネタにしたっていうのは去年あの神戸で流行りました、ミポリンもね、そういう感じのところがあって、はいはいはい、家から出さないよ、あれっすよね、あの第2のカメ止めになるとかって言われて、はいはい、あの上映結構頑張ってらっしゃいましたよね、はい、でもまああれやばい、あの比べられるのがこうミザリー、うーん、なるほどなるほど、ミザリーを見てなかった、ね、あ、そうなんですか、まあ監督ミザリーは見てなかったけど、くしくもミザリーみたいな感じだったみたいな。へでもまあ、ただまあ、この点はやっぱり一つありますよね。まあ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 、うん、なんか。王道であるので、ね、うん、確かに。どんだけ、オリジナルティーを入れて映画を作るか、ね、これもありましたし、まあ、ミコリもオリジナルって言いました。まあ、何やったっけ、その、物語って実はあの 5パターンぐらいしかないらしいんですよね。はいはいはい。だからそれをどうその、いろんな要素をつけてオリジナリティを出せるかっていう話なんで、はい、まあまあ、 同じようなパターンっていうのはどうしても出てくるのは出てくるんでしょうね。うん、はい。家具もどうですか？家を舞台に。家舞台、いやでもね、あのシチュエーションコメディじゃないですけど、要はその、はい、縛りとして家の中というやつは撮ってみたいなというのはありますけどね。でも、まあ、そのね、先ほど前回のもそうですが、怖い家も撮れるし、うん、面白い家も撮れるし、そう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 ですね。感動も撮れるし、ね、縛りがあると逆に面白くなるっていうのはまあありますからね。それはぜひ、ね、やってみたいです。家を撮る前。汚い家をテーマにいかがですか？なんて？汚い家をテーマに。ああ、はいはいはい。これすぐ追ってきますんで。マネピットルーム。あ、マネピットルームみたい。暴れてるんですね。あっちはなんか、あっちはなんかあの家が壊れていくんですけどね。うん、はい、これはあの、ね、家の中に置いてあるものが落ちてくるってやつ。これね、一応パーフェクトなんですよ。はいはいはい。すごい量ですよね。いや、まだまだ少ないです。まだ一応。やっとアイロジュになりましたね。ああ、ほんとっすか。すげえな。だから見たやつは引っ張り出せるから。また、なんかその辺のやつから引っ張り出して、いい作品を紹介してやってください。まあ、長橋のようにテーマだけいただいたら、はい。見た作品ちょっと選ぶっていうのをやってみたいな。なるほど。あ、それそれは面白いですね。じゃあ今度またそれチャレンジしてみましょう。はい。はい、よろしくお願いします。はい。ということで今日もありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。でもね、あんまりそんなに解説するのどうかと思うんですけど、ね、なんかもう言いたいこと言って、せえねん、言いたいこと言ってもどんどん、ここだけの話ここだけの話でいいよ、はい、うん、いっぱい聞いてるけど、はい、好きだ嫌いだ、うん、ヘイベイビーみたいな、うん、ヘイセクシーみたいな、お前何が言いたいのこれ音楽やってっていう、嫌いねん。それ1曲くらいそんなあってもええで、うん、そういう時もあるやん、人間やから、うん、ちょっと恋心の歌とかもあってええと思ったけど、まあ、中にはほんまな、最初から最後までお前ほんで何したいねみたいなバンド結構おんねん。
何やお前って思いながら聞くわけやん。それに対して一方すごいなんか、ああすごいこの人たちすごい言いたいことあってやってんやっていうバンドもあるわけ。大体でもそんな歌詞しっかり読まんでも歌詞の深いバンドほど音楽も深いねんっていうのはまあうちはいつも思うことやね。はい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 。いやだって俺前にほらハロウィンの話聞かせてもらってんか、あの大好きなアルバムあるやん、あれとかもうすんごいストーリーやもんね、あの神の話やもんね、あれね。まあまあほぼ神の話やけどな。で、うん、うちの中ではやっぱりこうクイーンズライクというバンドがいてね、はいはいはい、まあ、クイーンズライクっていうらしいねんけど発音はどっちでもいいねんけども、うん、あの80年代にオペレーションマインドクライムっていうアルバムを出してるんですよ、うん、で、それがもうコンセプトアルバムとして、だからその一つのストーリーとして全部成り立ってて、完璧なんですよ、うん。映画化するとかいう話も何回か上がったらしいんですけど、ストーリーとしても完璧やん。もう私こう見えて結構文学少女やから、シェイクスピアのハムレットとか読んだ時とかってすげえ衝撃があったんですよ。はいはい、なんやこの何重にも何個仕掛けられているこの、うん、なんやって思ったんやけど、まあ、ハムレットちょっと内容忘れたから喋られへんけど、もう一回読んだらいくらでも喋れる。なんかそれと、匹敵するぐらいの深さやねん。シェイクスピアに並ぶよ、私の中では。クイーンズライクのオペレーションマインドプライムの全てのストーリーの展開と最後をなんかこう問いかけてくる感じ。曲もめっちゃええねんけど、曲だけじゃなくてこのストーリーとかをどうやってこの人は作って全部一曲のアルバムにまとめてやろうっていう、なんかそれがなんかすごい衝撃やって、うん、でそれをやっぱり自分の中にそういうのがあるから元から、やっぱり自分が作るときにそんな何のコンセプトもなく作りたくはないわけ。はいはいはい。とりあえず作ってみました。はい、じゃあ面白くないね。うん、やっぱりそこはこう起承転結があって、うんうん、これ全体としてのテーマはこれだったんだっていうのが最後にバーンって分かるな。いやいや、ただ悲しいことに日本のリスナーとかは、うん、多分私英語で歌うし、うん、誰も歌詞をほとんど聞いてないから誰も聞いてないっていう。めっちゃ悲しい。ただあのさ、アマゾンのなんかアメリカとかあっちの方の英語圏のサイトでさ、うん、私のアルバム2枚目かな、うん、結構濃い感想書いてくれてる人いて、これは壮大な哲学のなんか、うん、フィロソフィーの一人の人間の中の話だみたいな書いて、分かってくれる。いるんだね、分かってくれる人がね。だからそういう人のためにも今回のやつはね、やっぱそういうそれに匹敵する内容だよね。まあ分からない人には曲だけ楽しんで、でも今回は曲だけでもかなりのものができると思ってるよ。うん。まあそうそうたる面々やしね、あのバンドメンバーが。私前の時もそうそうたるメンバーやったりしたんですけど、うんうんうん、あの曲のアレンジは今回ドラムをやってくれてるマイケルがやってくれたんですけど、ね、うん、彼はギターも弾けるから。うんうん、でもちろん彼がやってくれた仕事はすごいなんか感謝してて、うん、だけどやっぱ本業はドラムじゃないですか。なるほどなるほど。で今回は本業がギターの人がやってるから、ギターのアレンジ、うんうんうん、それは別にマイケルがうんぬんということではなく、はいはい、やっぱり本業ドラマーの人と本業ギタリストの人のなんかこうあるでしょ、違いっていうか。それだって本業ギタリストが本業ドラマーに負けたらな。だからなんかそういう意味でも前より良くなってる気するし、めっちゃ一生懸命やってくれるから、うん、まあこれだけ一生懸命やってくれる面々が揃ったら、うん、いいよね、うん、そう。だからマイケルとかあとそのアレサンドロはベースとかはもう彼らにはもう曲を渡してて、だから今自分たちでいろいろ考えてくれてるんだけど、なるほど。なんていうかな、みんながこう情報シェアしやすいシステムをなんかアレサンドロが用意してくれたりとか、誰かやみんなやってくれてんか、でなんかちょっとありがたい非常に。ね。そうで今何曲やったのかな。でもこの間あ4曲目の、アレンジが終わって5曲、私はもう今6曲目書いてるけど、はいはい、そのギタリストのディドっていうんですけど、彼はこの間4曲目が終わったのか、うん、でその時に言っててんけど、うん、もうこの曲めっちゃええでって言って、私も聴いてめっちゃ良かったあれやけど、うん、なんか最後もこう何曲も書いてるから、うん、だんだんとなんかクオリティ上がってる気するって言ってて、はいはい、ほんでなんか僕もなんかだんだんとなんか世界に出てきたみたいな話。なんか私がやりたい世界で、はいはいはい、なんか、うん、だからこれはええでとか言って、
全部で何曲になるの？いや、一応10曲プラス1曲日本版ボーナストラックっていう、はいはい、ことを考えてるから10曲まあ一応俺あのクラファンやったから多分それもらえるんだよね、うん、多分ね。そうそうそうやね。ね、そうやね、うん、だから一応それはほら10月末とかぐらいには完成させる予定って言っているから、はい、まあ、10月末、11月上旬ぐらいにそのクラウドファンディングであのサポートしてくれた人にはまず送ってって、で、まあ、その間にそれをしながらこうディールとかを探していただく作業が入ってくる、うんうんうん、あのレコード契約な、はいはいはい、で、日本だけじゃなくてやっぱこう一応狙ってるとしては最低限ヨーロッパ全土のディールは取りたいね。なるほど、うん、だからすごくうまくいけば北米とか南米とかだけど、南米はちょっと狙えないけどな。南米過去のアルバムもリリースされてるから、うん、結構あの問い合わせあるんですよ。当時の聴いてた人とか。そうなんだ。だから南米結構なんか、うん、ファンいてるわって思ってるから。意外やねん、だから南米って。はいはい。なだちょっと南米はそのまま取れたら嬉しいけど、まあまあそこまでは分からへんけど、最低限ヨーロッパデートぐらいは取りたい。あとはまあデジタルはもうそんな全世界行けるね、関係ないもんね、うん、ただその CD とかのリリースっていう意味では、うん、で、多分その頃に、その頃までにだからもっといろいろ本出したかったけど、今コロナからできへんけど、うん、そういうあのブッキングしてくれる人とか、いろんな人をこうチームを作って、うん、で、まあ、リリースする頃に例えばその月のコンサートなりツアーなりなんかがもうちゃんと設定できてる状態にはしておきたい、本当はな、ツアーとかね、あの生でできれば面白いよね、うん、やらなもんな、死ぬわえ、あのほら、アメージング・グレイスね、あれ良かったよね、うん、あれ、意外と良かったよね、うん、なんかあれ、とりあえずなんかこちらになんか歌わなあかんとか、あかんとかってなんかバトンが回ってきてそうそうそう、なんか最近いろんなバトンがね、いろんなバトンが最近回ってるから飛んでるよね。で、どうしようかなって、で、今ほま私こんな部屋やから歌われへんの、本当は。だけど、近くのビルがあのほとんど人が誰もいなくて、はい、1階の廊下で歌っても、うん、その3階にしか人が住んでへんくて、先生 OK っていうことが分かったやんか。だから私がたまにピンポンって言ったら入れてくれるたまにそこで歌ってんの、うん、ただ廊下やしトイレとかないから、はいはいはい、まあ、ぶっちゃけほんま長期滞在はできないしトイレ行きたくなったら終わりやん。なるほど。で廊下しかないから別になんて言ったらやんから、はいはい、そんなくつろぐこともできへんかでも相当あれよね、音の響き良かった。そうだから廊下の響きがいい、ね、すごいいいよね、エコーみたいな。だから今だからデモテープを取るために歌もそこで撮ってんのよ。マジかマジか、しゃあないやん、ナチュラルリバーブでもマイク出しやんでもまあええねん、デモ曲やから。なるほど。こんな感じになりますよっていうのが分かればいいわけであって、そんなんでさ、下手くそやったらごまかさなあかんねんいやいや、そんなこともないから、いやいや、全然下手くそじゃないですけど、はい、うん、もういいやと思ってマイクなしで撮ってね。ただ本物の時はちゃんとしたスタジオで撮るんですから。まあそのね、ちゃんとしたスタジオの時までに本当世界がこう、あの、そうやね、コロナが治っててくれないと、ね、してくれ、7月下旬にイタリア行けんのか、うちって、ね、そこがちょっとね、本当にね。で、まあ7月下旬にもし仮にイタリア無理やったら、ドイツのあのスタジオの友達がいるんで、うん、友人で、うん、彼は別に歌取りぐらいだったら俺のとこでやっていいねって言ってくれてんだけど、ただその後8月からはそのスタジオ作業があるわけよ、うん、あのミックスって言っていろいろやるんですよね、調整をね。で、私はなんかすごいコンセプトとかもある人やから、うん、あのそこに降りたいねん、その場に。そこでこうして、ああしてこうしてってすごい言いたいね、うん、突然何かを思いついたりしたいね。これ突然何か思いつくってほんま大事よ、はいはい、突然何か思いついて変えるとか、突然、ね、突然メタルの神様からね、ザ・ゴールド・オブ・メタルからいろんな指示が出てくるから、ね、そうしたら
したらやっぱその、まあ、ずっとじゃなくてもいいけどその1ヶ月とかぐらいはその作業をしてるはるところのそばに降りたいやんかさ、その2人そのいるスタジオで彼のとこのスタジオでやるからそれはなのでそれはイタリアでやるから、8月までできるようになってなかったらやばいです。それだけちょっと気になってる。じゃあですねそろそろ時間がだいぶもうあの予定時間相当オーバーしてる感じなんで、そろそろまとめたいんですけど、見てる人にこう言っときたいこととか、なんか伝えときたいこととかないですか？だから日本の方が見てるわけですよね。そうですそうです。私日本の状況ってもあんまりよく分かってないんですけど、はいはいはい、ネットで知る限りしか。うん、でも、まあ、こういう状況だからみんなで助け合っていきましょう。うん。はい、ありがとうございます。そして、うん、何や、そしてお前も輝くよ。めっちゃおもろい。ね、いやいや、あの多分あのほら日本にもいるファンの人たちが今のメッセージを受け取ってうん輝くって思ってるから多分。うん。そう、今ちょっとメダルの神様を下ろしたら。ああ、今田辺君とかが喜んでると思うよ。どのお前。はい、じゃあその、ね、ドイツでね、まあ、なかなか孤軍奮闘で大変だとは思いますが、素晴らしいアルバムを。悲しいわ。またたまに話しよう、じゃあね。うん、だって、ズームできるような、だからちょっとさ、はいはい、話できるでしょ。ね、はい、はい、時間あったらね、ね、全然つながっていく。またまた、こんな感じで、出てくださいって言った時に出てもらえるのもまたありがたいと思います。はいはい、はい、じゃあ頑張ってください。頑張ってください。はい、じゃあ頑張ってください。私も今から朝ごはん食べる。食べて食べて。ごめん、ありがとう。ありがとうございます。はい、ということで、はい、もう相変わらずパワフルですよね、あの人ね。ですね。あの、ほんとね、朝飯食ってないのに、ね、あのパワフルですか。はい、あの、この収録終わってから朝飯食べてますから、ね、あのシャワーを浴びないとあかんかったから朝飯食べれなかったってめっちゃ僕言われましたね。はい、はい、でなんかこんなことやって日本のファンの皆さんにもメッセージ言ってましたんで、喜んでいただけましたでしょうか。皆さん大盛り上がりだと思いますよ。また彼女ね、はい、あのタイミングが合えばぜひ、ね、出演していただいて、またいろいろリモートでも、ね、生でも、ね、はい、あのアルバムの制作状況とかね、そうですね、うん、なんかイタリアに、そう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 、7月の半ばかな、中には行くとかって言ってたんで、まあ、あのまたそういうのもね、聞けたら面白いなと思うんですけど、ね、ね、ドイツでね、そう行ってもらって、今度イタリアで言ってます。いやー、面白いですよね。追っかけていってるみたいな感じで、なかなか楽しいですよね。はい、ぜひまた、見ていただければなと思うんですけども、はいはい、で、はい、あれですよね、マテリアルも。そうですね、まあ、6月からちょっとあの、うん、カフェ、はい、あのブックカフェというか、はい、あの本の、はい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 。で、はいはい、かな、見えへんか。あ、見える見える、はい。本をね、まあ、ちょっと予約しますけど、たくさん、はい、置いてるんですけど、はい、まあ、ちょっと本を読みながら、ゆったりとこうカフェを楽しんでいただく空間として、はい、まあ、お昼だけなんですけど、うん、11時から17時まで、はい、今は開けてます。はいはい、6月はとりあえずそれで開けて、まあ、夜はちょっとまだ読めないかな、うん、あとはまあ7月からまた上映の方とか始めようかなと思ったんですけども、うん、まだね、やっぱり分かんないですよね、うん、普通の今まで通りの上映スタイルではちょっと難しいなっていうのがあるんで、はい、まあ、もちろん客席はちょっと、ね、減らしながらやるんですけども、はいはい、まあ、どういうスタイルになるかも試行錯誤しながらやっていかないとダメなのかなっていうところが今現状です。なるほど。はい、はい、でもスケジュールは組んでいかなかったんです。そうですね、はい、はい、お知らせしますので、ぜひいらしてください。はい、またですね、その流れの中でね、はい、カムイも、カムイ映画祭りを、そうですね、どこかにぶち込みたいとは思ってますんで、皆さんもですね、ぜひ、ぶち込んだ時はだけじゃなくてね、このマテリアルという場所がなければそれもちょっとできないのでしょうって、僕はぜひこのマテリアルで皆さんに、カムイの作品を見ていただきたいと思ってますので、マテリアルの支援の方、よろしくお願いします。もう番組タイトル、僕らの本当心の叫びですから、はい、カモンマテリアルですから、皆さんぜひまたマテリアル
起こしていただければと思います。はい、はい、ということで、また次回よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。